出身は埼玉県。埼玉こんにちは、平塚 YouTuber 新です。今回はですね、平塚のあるある10連発ということで、あるある言っていきたいと思います。それでは行ってまいりましょう。平塚駅のバス乗り場で迷いがち。神奈川中央交通の本社のあるここ平塚。平塚市内に電車の駅は JR 平塚駅しかありません。ただ、神奈中の努力により、バスの本数が非常に多く、市内の交通の便で困ることはありませんね。しかし1点、あまり普段から駅からバスに乗らないと、どの停留所で待ってたらいいかわからないですよね。僕も2年くらい住んでるんですけども、あまりバスや電車を利用しないので、未だに掲示板でよく確認しています。バスの本数が多いのは嬉しいんですが、ちょっと難しいですね。いつもお疲れ様です。129号線ラーメン屋大杉、129の名前で親しまれている129号線ですが、ラーメン店のひしめき合う激戦地でもあります。あっちいラーメン、こっちいラーメンということで、今回は地図を見ながら一緒に確認していきましょう。メインハル、田所商店、平塚店、北海道ラーメン、麺どころうたり、一徹、山岡屋、本心屋、一蘭、小林屋、つけ麺愛禅、伝丸、丸源ラーメンなど、約5キロの直線にラーメン屋がひしめき合います。こんだけその短い距離にラーメン屋こんなに詰まってんのって、日本でもなかなかないんじゃないでしょうか。特に篠宮のあたりが一番すごいですね。僕の一押しはこの中で一つと言われれば一徹です。それでは次のあるある行きましょう。海あるけど行かない。平塚には海がありますが、江ノ島付近の海岸と比べるとビーチ感は少し弱いのかなと感じます。また竜城ヶ丘の再開発でカフェや商業施設が開業されるので、開業されたらより多くの方が平塚ドームに訪れるようになるんじゃないでしょうか。なので今後は海への訪問率が若干上がりますが、今でもねちょっと海で黄昏たいなという時に近くに海があるのはいいことですよね。ベルマーレから見かけがち。ベルマーレは平塚を代表する J1 のサッカーチーム、現在日本の防衛大臣を務める平塚の大スター河野太郎さんはベルマーレの元代表取締役でもありますよね。そんなベルマーレのカラーを平塚に住んでいるとかなり多く見かけます。試合の時には平塚総合公園の周り一帯にベルマーレカラーが広がります。車にもステッカー貼ってる方結構いらっしゃいますよね。そういえば平塚市のロゴもベルマーレカラーかな。湘南つけがち。湘南平、ララポート湘南平塚、湘南平塚看護専門学校、湘南平塚モータースクール、湘南ジャーナルなど、平塚に住んでいると必ず目にするのが平塚の代名詞湘南。平塚市は湘南市構想を立ち上げた町でもあり、平塚の湘南への愛は計りきれません。そんな平塚ですが、藤沢茅ヶ崎あたりが湘南であって平塚は湘南じゃない、そんなことを言われることもよくありますが、大磯町には湘南発祥の地という碑があります。だから平塚はもちろん湘南。胸を張って答えましょう。ただ藤沢市の片瀬海岸にもここが湘南の碑があるみたいなんですよね。七夕祭りの翌日、小銭拾いがち。警察に届けましょう。柄悪いと思われがち。平塚といえば柄悪いと思われがちで言われがちですよね。住んでいる自分からすればそういった印象はあまりないんですけども、神奈川県の代表的な治安の悪い町として大和市、川崎市、厚木市、そして平塚市が入るほど治安が悪いと言われてしまいます。さっきも言った通り、僕もねあんまり治安は悪くないのかなと住んでる身からして感じるのですが、引っ越してきた時にね、観光協会のある交差点でヘルメットをかぶってない男女がバイクで二血していて、ちょっとビビりました。江南高校出身の有名人多すぎ。平塚で一番頭のいい高校といえば平塚江南高校。今年スーパーサイエンスハイスクールにもなりました。そんな江南高校の芸能人がこちら、多すぎですね。これでも一部です。あと関係ないですが、平塚江南高校の横のボヨンボヨンロード、車で通ると楽しいですよね。ツイッターでつぶやいてみたところ、あれは江南高校の生徒さんが飛び出してきた時に車とバチ当たらないように速度を落とすための対策として道路が工夫されているようです。僕もね初めて知ってかなり納得がいきました。いやー、いい町平塚。ラオシャンの系統で盛り上がりがち。平塚のソウルフードラオシャン、花水ラオシャン本店派と平塚西口駅前のラオシャン派で結構分かれますよね。ちなみに僕は花水ラオシャン本店推しです。それでは最後のあるある行きましょう。河野太郎さんのポスターよく見かけがち。河野太郎さんは平塚の名士、これは間違いないですね。河野太郎さんについては以前動画でもこちらのように紹介いたしました。そんな河野太郎さんのポスター、街で本当によく見かけますよね。そこら中に貼ってあって、たまにね茅ヶ崎の入り口なんかでも見かけます。いやー、いつかコラボしたいですね。はい、というわけで今回はですね、平塚のあるある10選ということでやってみました。もっとねこんなあるあるあるよって方いらっしゃいましたら下にコメントいただけます幸いです。平塚 YouTuber では平塚のお店、個人、企業など平塚のトピックを紹介しております。チャンネル登録ぜひよろしくお願いいたします。動画がいいなって思った方は高評価よろしくお願いいたします。以上、平塚 YouTuber 新でした。では。